てあげてあの子の目を見てお話やめてキスして
もうあんな遠くまで来たね。さあ聞くんだよ。お前は誰か。私は遠くへ旅をして分かってきた。私を呼ぶ声が聞こえる。心の声が呼んでいるの。波のように打ち寄せては硬い盾で降るその声が教えてくれたの。私はもうこれ以上待てないの。見つけた。
楽しいこと楽しいこと諦めかけても絶対に信じることをやめてはいけないんだ。